村木頼文と言います。よろしくお願いします。今回は結晶学入門と題して分子の形、私たちの形というタイトルで、出前授業をしたいと思います。今回のこの授業というのは国際科学技術財団という財団の、協力を得てで、分子科学研究所の出前授業両方の共同開催という形で行います。で、どんな話をするかというと、私は専門を結晶学という結晶に関する研究の専門としています。この結晶を、一体使って何をするかといいますと、結晶を使うことで結晶の中に含まれている分子の形を見るというのが私の専門です。この分子科学研究所を知っている人いますか？この分子科学研究所は川合中央です。車で20分ぐらい、東岡崎の駅のそばに2つ研究所があります。この2つ研究所敷地あるんですが、こちらの方に統合バイオサイエンスセンターというこの大きな建物があります。ここで私は研究をしています。分子科学研究所についてはホームページがあるので、またぜひ気になったら見てください。一体この分子科学研究所という研究所自身が何をしているか、どんな仕事をしているかというと、まず分子とは何かというふうに始まるんですが、すべての物質は分子からできている。このすべての物質、この世にあるすべての物質が分子からできているので、その分子がどんな性質をしているのか、どんな形をしているのか、その分子が動いたり反応したりするのか、あるいは全くこれまでに知られていないような新しい機能を持っているのか、そういった、これまでにない分子、あるいはすでに分かっている分子であっても新しいものがあるのかどうか、そういったのをさまざまな研究手法で探っている、そういった仕事をしています。で、今回の話の流れです。まずはそもそも結晶って何だろうか。先ほど河野先生から1年生の今理科の授業で結晶をやっていくような話がありましたが、もう一度結晶とは何かについて振り返っていきたいと思います。そしてその次に結晶はどうしてきれいなのか、ここの秘訣には分子が関わっています。そして3番目に実際に実験をしてその結晶がどうやって大きくなるかというのをやっています。すごく簡単な実験をします。そして後半では少し話が難しくなるんですが、結晶を使って何が分かるか、分子の形を知っていくこと、そして最後に私が専門としていくこと、私たち人間や生物の体の構造について話をしたいと思います。結晶というとどんなものを想像するかなんですが、きれいな結晶、あるいは透明なとか、あるいは硬い、いろんな印象が出ています。ダイヤモンド、あとこういう写りあるんですが、氷、食塩、水晶、こういったものが、パッと思い浮かぶかと思います。実際に今日はですね、結晶を2つ持ってきたので、それを回したいと思います。こちらが大鉄鋼という鉄と硫黄からできた結晶です。これをでは1年生の方から回します。順番にこれ見て実際に触ってもらってもいいです。回してみてください。今回は水晶を持ってきなかったんです。水晶が見つからなくて、紫水晶、これは水晶と同じ、二酸化ケイ素という物質ができていますが、そのアメジストと呼ばれるこの水晶を持ってきました。これも実際に触ってもらってもいいので、皆さん見てください。力回します。実際に手に取って触ってみてください。さて、こんな感じで、実際に結晶というと、身近なもの、あるいは手の光のような材質というのを連想します。
でも今回私がする話というのはもっといろんなもの、あるいは結晶は硬いのかという柔らかい結晶もあります。もう少し柔軟に結晶というのを考えてほしいなと思います。例えば非常に簡単な例えをしますが、簡単な例で示します。例えば、これはですね、僕だったら南米だったと思うんですが、結晶の洞窟があって、この地下にですね、これは実際に鉱山で働く人がたまたま掘り当てた洞窟なんですが、ここ見ると分かると思いますが、人ですね。人は何人で、その中にこの大きな結晶がある。これは石膏の結晶なんですが、大体大きいものだと15メートルのサイズがある。そんな大きな結晶です。このような結晶もできます。一方で小さい結晶、結晶を拡大していればちっちゃくなるんですけれども、それが問題であるという話があります。先日ノーベル物理学賞で青色発光ダイオードの研究で日本人3人が受賞しました。その中でも最も基本となる青色発光ダイオードの基本となる結晶、基本となる研究をした赤崎先生の書いたコラムから見つけてきました。その赤崎先生ですね、何をして青色発光ダイオードの成功に至ったかといいますと、青色発光ダイオードの材料というのは窒化ガリウムという結晶です。で、この結晶というのが表面がデコボコしているとうまく青色発光ダイオードにならない。本当にマイクロメートルの単位で表面がつぶつぶでないと、表面滑らかにないといけない。どういうことかというと、結晶の表面を拡大したときに、左側は何もデコボコしていない、ただ一面になってますね。で、右側はというと、拡大したときに表面にちっちゃな結晶が付着している。大きな結晶の表面にほんの1マイクロメートルの結晶がボコボコ出てきている。このわずかなこの違いっていうのが青色発光ダイオードがうまく成功するか成功しないかの秘訣で、これをうまく作る、この左側のような状態を作ることによってノーベル賞の受賞になったという、そういった経緯があります。では次に、結晶というのがなぜきれいなのか、これなんですが、分子が鍵を握っています。今回、分子科学研究所から来たということで、分子の話をしたいと思います。ちょっと分子の話難しいんですが、なるべく噛み砕いて話をしたいと思います。まず、そもそも結晶というのはどういうものなのかについて、まず最初に話します。結晶というのは分子が繰り返して並んだ物質です。はい。で、左のような状態、ピカチュウいっぱい並んでますけども、残念ながらみんなあっち向いたりこっち向いたりしていて、これでは、規則正しいような状態がないです。で、右のようなアヒルだと規則正しく並んでいるように見えます。ですが、これはなぜ結晶じゃないかというと、結晶というのは分子が繰り返し並んだものが結晶なんですね。なので、アヒルは分子じゃないので、この状態では結晶ではないと言えます。そしてもう一つ重要なことは、平面でもなく、一直線でもなく、縦横高さ、3次元の方向で規則正しく並んでいる、そのような分子の集合を結晶と言います。この規則正しく並ぶというのはもう一つ重要です。で、分子とは何かというのを見ていきます。ここは何度も今回繰り返していきますが、すべての物質は分子からできています。例えば、水は H2O、これはもうみんな聞いたことあると思います。酸素と水素2つから作られています。このサイズが 0.38 ナノメートルというサイズです。同じようによく聞く、名前として、二酸化炭素、よくニュースでも CO2 ガスという話が出ますが、CO2。これは C が炭素、O が酸素なので、炭素1個と炭素2個が、結合した、こういう構造をしています。これは長さが 0.33 ナノメートル。このように、こういう非常に小さい分子を例に出しましたが、こういう分子というのはナノメートルの差です。分子の話をするにはナノメ
どのぐらいなのか、これを見ていきたいと思います。人ですね、カーネル・サンダースが使ってますが、大体人というのは1メートルぐらいのもの、1メートル、2メートル、そういったメートルの単位でのサイズです。で、そのメートルの1000分の1のサイズというと、このイチゴの種ですね、イチゴの実じゃなくて、この種が大体1ミリメートルというサイズ、これが1000分の1になります。じゃあ、この1000分の1のイチゴの種のさらに1000分の1の大きさは一体何かというと、これはヨーグルトに入っている乳酸菌、この乳酸菌が大体この、長さ1万キロメートルですから、人にとってイチゴの種の大きさというのが、イチゴの種にとっては乳酸菌の大きさということが言えます。では、分子はどうかというと、分子1ナノメートルのサイズというのは、さらにその乳酸菌にとってのイチゴの種ではないんですけれども、さらにその1000分の1という大きさだということが分かります。ここで今、使ってもらいたいと思いますが、このように人からすると、1000分の1の、さらに1000分の1のその1000分の1という、途方もなく非常に小さい大きさだ。それが分子です。そして、この分子がいろんな種類のもの、いろいろ集まったりして構成されている。それが乳酸菌のイチゴの種の人もすべて元を正せば分子になっています。さて、また戻ります。さっきのピカチュウの話もありましたが、結晶というのは分子が繰り返して並んだ物質です。今度はさっきの図を逆にいきます。すると分子1ナノメートルの分子が1000個横一列に並んで、そして3次元に積み重なったのが、それが1万キロメートルの小さな小さな結晶、乳酸菌と同じサイズの結晶になります。さらにその1000個いっぺんに並べて、合計 1000×1000×1000 非常にたくさん並べたもの、それがようやくイチゴの種と同じサイズの結晶になります。ということは、1ミリメートルのイチゴの種のサイズと同じぐらいの結晶というのは、この一辺には1000倍の1000倍、だから100万もの分子が並んでいるということが言えます。ほんの1ミリという小さな中に100万個の分子が規則正しく並んでいる。これが美しさの秘訣です。どういうことかというと、例えて言うと、1ミリの結晶で1点には1ミリ、1000ナノメートルの分子が100万個並んでいる。我々人類が作ったもので、昔からきれいだと言われているのはエジプトのピラミッドがあります。このエジプトのピラミッドが並んでいる、非常にきれいな形してますが、並んでいる石段の数はわずか210段です。このことを考えると、ほんのわずかの1ミリの中に100万個の分子が規則正しく一列に並んでいる。そう考えると、非常にこの規則正しさが結晶の美しさ、ダイヤモンドの面、あるいは食塩の結晶の面なども全てこのような規則正しい流れ方にできています。では、実際に結晶が成長する様子、つまり結晶が成長するというのは、結晶が規則正しく一列にある、そういった現象というのを実際に目で見てみましょう。で、実際にその食塩や溶板といった、理科の実験でよく使う、ものを使いますと非常に時間かかります。1ヶ月、1ヶ月かかる場合があります。そこで、今回は酢酸ナトリウムという物質を使って、ちょっと特別な、処理をしたものを使って実験しています。結晶ができる仕組みというのをまず少し話をします。結晶には濃度が低いと結晶ができません。濃度が高いという状態だと溶けきれなくなった分子がお互いに集まります。で、この濃度が高い状態というのを作るには、食塩の結晶を作るときなどは食塩水を放置することで水分が減ってまばらだったものが密になって
濃度が高くなって決勝になるということです。で、今回は実はもうすでに十分、こういう状況は飽和の状態でいます。飽和水溶液、これも飽和も過ぎたような水溶液というのを作ってきました。普通は、一般には温めた、食塩水がこうですが、温めたら溶けて、それが冷やすと結晶が出てくるんですが、冷やしてもこの酢酸ナトリウムの場合はすぐに結晶になりません。ただ、強い振動、衝撃、あるいは結晶を見るためのほんのちょっとした結晶の始まりとなる種を加えてやると結晶ができます。この種となる結晶、種結晶です。この種結晶を加えてやることで、この種結晶を出発点として結晶が一気に大きくなります。その様子を実験したいと思います。実験方法は非常に簡単です。振動を与えないようにゆっくりと蓋を開けます。そして今プラスチックの皿にたくさん粒があると思います。これ一個一個が酢酸ナトリウムの粒です。でこの粒一粒で十分なので一粒だけその焼き差しですくって入れてみましょう。実際に見に行きますので、一粒になっても別にいいので、はい、入れてみてください。で入れたらすぐに始まるからゆっくりと。すごいこれ何これ結晶だよ。結晶すごい凍ってんの。おおすげえすげえすげえめっちゃすげえ。色これ何これ色それを出発点として結晶がすごい。うまくいきましたか？完璧にすごいでかさ。今、瓶が高いという話がありました。これは結晶になるときに熱が発生するという現象が起きます。これは今回話をしないでおこうと思ってたんですけど、時間があるので少し話をすると、この酢酸ナトリウムというのはこういった温度を下げても溶けきれなかった分が溶けずに溶けきれなかった分が結晶にならずに溶けたままの状態でそこで強い衝撃を与えると一気に結晶化して鉄が出る。でこの性質を使って貝をに使われています。実際に知り合いの先生に聞くと100円均一のショップでも売ってるそうなんですが、そういう使い捨てではなくて何度でも使える貝として利用できます。今これでもう終わっちゃったっていう話もあったんですが、もう一度これを今70度とあるいは60度以上だと70度くらいの温度にお湯につけて置いておくとまた溶けます。で今度よく十分溶かしておいて、でまたしばらく静かに置いておいて冷まします。これ急に冷やすと急に冷やしたことが衝撃になってまた結晶になってしまいますので、ゆっくりと室温で冷やします。でその冷やしておいた今と同じように魚というもので同じあるいは衝撃を与えると介護をして使います。一つ2つなんか失敗するかなと思ったんですが、皆さんうまくいって本当に良かったです。予備に持ってきたんですけど、後半の話に入ります。ここから少し話が難しくなるので、時間を取ってゆっくり話をしたいと思います。でこうやって結晶を作ったりすることはすでに何百年も前から、あるいはもしかしたら何千年も前から結晶ができることに知識が知られていました。ですが、この結晶学という分野はこのほんの100年の間にものすごく大躍進を受けます。それが結晶というのはただ物が集まっただけのものではなくて、X 線を使うことで結晶から分子がどんな形をしていくかということが分かります。そういったことが、この100年の間で発掘しました。
もう一度先ほどの図に戻ります。さて、こういった大きさのものをどうすれば見ることができるかなんですが、人は目で普通に見ることができます。イチゴはどうかというと、イチゴの種ももちろん目で見えるし、詳しい形を見ようと思えばルーペや顕微鏡を使えば見えます。そして、乳酸菌、さっきのさらに1000分の1の大きさを見ようと思ったら、これは電子顕微鏡という顕微鏡を使えば見えます。しかし、分子というのはそれよりはるかに小さい1000分の1なので、電子顕微鏡とは言いません。なぜ見えないかという話、少し難しくなりますが、これはですね、光の波長というものが原因です。私たちが目で見ている光というのは、私たちが目に見えているものというのは、光が当たってそれが反射したものを見ています。反射するということは、その光よりも光の波長というものより大きいものを見ています。光の波長というのは、ここに書いてあるように数百ナノメートルの大きさです。なので、どんなに頑張ってみようと思っても、今私たちの目で見ているものは数百ナノメートル以上、もっと言うと1マイクロ以上のサイズのものしか限定的にそもそも見ることができません。どんなにいい機械を使っても、どんなにいいレンズを使っても、これが限界です。そのため、見ることができないような先生にずっと言われていました。ですが、だったら人の目で見るんじゃなくて、もっと短い波長のものを使えばいいんじゃないかというので、より波長が短い。つまり例えば波長が1ナノメートルであれば、1ナノメートルのものを作れば書いてくるので、1ナノメートルぐらいのサイズのものであれば見える。あるいはもっと小さい波長の光を使えば見えるんじゃないかというふうに考えている人もいました。X 線の発展がちょうど1900年、有名なレントゲン博士が発見しました。しかし、波長が非常に短い光というのは目で見えないから観察できない。ただ、レントゲン博士がどうしてX 線を発見したかというと、それは今でもレントゲンの撮影をすると思いますが、フィルムを使ってフィルムに影ができるから X 線があるというふうに発見したんですね。そこで同じようなことを結晶を使って実験をした人がいました。結晶に X 線を当てたらどうなるか。それが今からちょうど100年前、結晶に X 線を当てたら、そのフィルムにこのような点が出てきました。これが結晶のこの100年で結晶学を飛躍的に進展させた発見で、結晶の外接現象という現象の発見です。この人はその功績で、その2年後、ちょうど今から100年前にノーベル物理学賞を受賞しています。でさらにこの時ほぼ同時に、じゃあここに出た点ってなぜ点が出るのか。それは結晶の中の分子の並び方で決まっているということを発見した人がいます。この親子で発見しました。そして親子で同時にこの翌年にノーベル物理学賞を受賞しています。この3人ですね、この2つの発見で結晶に X 線を当てれば分子1個は小さいからその構造はわからないし、分子1個に X 線を当てても影が出ない。人のような体が大きければX 線を使えば骨が見えたりとか形が見えたりするんだけども、結晶にすれば分子一個一個の構造を見ることができるんじゃないか。それがこの100年の間で、進展しました。繰り返しますが、結晶に X 線を当てることで結晶の中に入っている分子一個一個の形というのを見ることができるようになりました。例えば左にあるのはダイヤモンドの結晶構造です。炭素がこのように並んでいる。この並び方っていうのがダイヤモンドが強い証拠だ。そしてまたこういう形、構造が並び方によってどのような並び方があれば強い構造が作れるか、そういったものがその後のさまざまな材料工
研究に役立っています。また、ドライアイスのような、氷のような、そういったものの、結晶構造ももちろん見ることができます。この先ほど示したこの2つの発見、結晶に X 線を当てることで構造が分かるというこの発見というのは画期的な発見だったので、ちょうど100周年にあたる今年は世界結晶年という年に制定されています。あちこちで一般向けのセミナーもしているんですが、残念ながら、調べたんですけれども、愛知県近郊ではやってなくて、大体東京で夜の、セミナーやっているようなので、残念なんですが、あちこちで世界中でイベントが開催されています。さて、このように、ダイヤモンドやドライアイスといった最初に見せた結晶、私たちが普段目にするような結晶というのの構造というのを見ていきました。しかし、もっと肝心なことがあります。すべてのものが分子でできているということは、私たちの体そのものも分子からできています。頭の先、髪の毛から足の先まですべて分子からできていますし、このステージも本当にすべてありとあらゆるものが分子からできています。ということは、その分子を使うことによって形を見ることができるんではないか、そういった研究がなされるようになりました。例えば、よく CM なんかでもありますが、これはCM ではバダルがいいという話がありますが、これはそもそも体を支えるためのタンパク質で、もちろん皮膚だけでなくて内臓を支えたり、そういった非常に重要な繊維のようなタンパク質です。繊維状になっている物質です。その繊維の構造も結晶、コラーゲンが集めて結晶化することによって明らかになりました。また、ここに非常に複雑なものが書いてあります。ビタミン B12、ビタミンやそういった栄養素もそれを集めて結晶にすることで形を作ることができるようになりました。これを発見した、これは女性の研究者なんですが、ホジキン博士も、1950年代にノーベル賞を受賞しています。そして、私たちの体の設計図である DNA、この DNA の構造解析もなされました。で、実際に、簡単な例を、挙げたいと思います。非常に、二酸化炭素であるダイヤモンドに比べて私たちの体が複雑なものでできています。ここに示したのは、これ全体がヘモグロビンという分子です。ヘモグロビンは何かというと、私たちの血の中が赤い。この赤いというのは、ヘモグロビンが持っている鉄による赤色です。このヘモグロビンは体の中に酸素を取り込むための重要な働きをしています。そこでこの体の中で酸素を運ぶ働きというのがどのようになされているか、それを知るというのもこの結晶学が、役立ってきました。このヘモグロビンの酸素が結合している状態の結晶、酸素が結合していない時の結晶、それぞれの構造を解析することで構造に違いがあること、そしてそれをアニメーションで表示することによってこのように酸素が結合するとき、離れるとき、結合するとき、離れるとき、これによってこのような形が変わることが分かりました。こういった発見というのはカマド型線形球症というこのヘモグロビンが原因の病気の解明であるとか、あるいは酸素よりも一酸化炭素がというのは非常によくくっつくので、それによって一酸化炭素中毒が起きます。この中毒の原因というものを解明することができない。あるいは、輸血の問題があります。今、血液の献血などがありますが、すぐに献血が届けない場所で事故があったり、その場合に血液の代わりとなるような物質があれば、それを使ってたくさんの手紙を救えるじゃないか、それで血液の代わりとなるような物質の開発などにも使われています。
形というのが分かってきています。さらにそれには結晶学者だけではなくて、もちろん生物の体を扱うので、人の体を扱う場合は医学を研究している人、あるいは先ほどもヘモグロビンの話があったように薬にも関わってくる場合があるので、薬学の研究者の人、あるいは植物の研究であれば植物の研究者、そういった生物の分野の研究者や、あるいは最近の X 線のも非常に発達してきました。ここにこれはヘリコプターの写真ですね。X 線を発生させるための巨大な実験施設、スプリングレートというのがあります。日本の兵庫県にあります。この兵庫県の施設、私は何回かやってるんですが、直径が 1km だけあります。ですので、これ1周すると 3km、歩くと1時間かかる、こんな大きな施設を使って、ものすごく強い X 線を使う。それによって、1ミリに満たないような 0.1 ミリの結晶を使っても、先ほどのような解説現象というのを起こして構造を解明することができる。そういったことに役立っています。実際に、日本で解析された代表的なタンパク質というのをいくつかここにあります。いずれも人や生物の体に入っているものです。例えば人の細胞の中で細胞というのはものすごく動いています。その細胞の中で物を運んだりするダイナミックタンパク質、あるいは人の目に光が入っているけど、その光に反応してでその光が来たよというのを脳に伝えるためのシグナルを出すロドプシンというタンパク質。このロドプシンというものについては光が当たる前に当たった後で、これもさっきのヘモグロビンが酸素をつけた話と同じように形が変化することが分かりました。これも目の病気に関わってくると考えられます。さらにウイルスというのも非常に小さな分子です。さっきの乳酸菌というのは非常に大きいんですが、ウイルスというのはものすごく小さいナノメートルサイズの大きさです。といってもこれは、数十ナノメートルのサイズがあるんですが、こういったウイルスも構造解析されています。またウイルスの一部も構造解析などができていて、例えばインフルエンザの予防薬、インフルエンザの対策のための薬なども非常に盛んに研究されています。それから、最近では光合成で酸素を作るための植物が持っている光化学系ミドルの装置です。これは光を浴びて水から酸素を作ります。これによって人工光合成をするためのシステムが明らかになりました。そしてまた、最後一つ、私が実際に行動解析したものを載せていますが、これは植物の緑色というのはクロロフィルという色素の緑色をしているんですが、そのクロロフィルを作るための構造も分かっています。クロロフィルというのは、光を浴びてエネルギーを出すんですが、植物の方がそのエネルギーを回収する準備ができていないのにエネルギーを無駄に出すと、それが逆に植物の細胞を傷つけてたりするので、必要な時に必要な量だけ作る必要があります。そういったメカニズムを制御する研究もなされています。このように非常にさまざまな人の細胞の中にあるもの、植物の中にあるもの、あるいはウイルス、そして巨大な実験装置、こういったものがあって、さまざまなことがもうすでに分かっているように思えてしまいますが、それでも、まだまだ分からないことだらけです。で、最後にですね、これからの研究者というのは大切なことなんですが、先ほども話をしましたが、こういった X 線の装置というのは物理の研究者、あるいは電気の専門家、機械分野、そういった科学者、研究者、技術者によって、作られています。そして、結晶学というのも私のような
ちらかといえば生物領域の研究をしているもの言えば、もっとより発光ダイオードを代表とするような工学分野で活躍する研究者、技術者もいます。あるいは、こういった分子の形というのを計算するためには、非常に複雑な形をしているので、コンピューターによる計算が欠かせません。そういったコンピューターの専門家による協力、あるいはこういった生物の分子を使って新しい薬を作ろう、あるいは病気の予防に役立てよう、そういう意味で医学や薬との協力というのも行ったりします。つまり、研究というのは一人ができません。さまざまな分野の研究者や技術者との協力の上で成り立ちます。特に、昔のただ結晶に薬物に当てるだけではなくて、いろんな応用、あるいはよりいい解析方法がないか、より優れた実験装置がないか、そういったものを、これからの研究者というのを追求する必要があるので、本当にさまざまな分野の研究者、技術者との協力が必要になります。それと、よく私も以前、高校で授業、1、2回やったことがあるんですけれども、その時も、こんな授業必要ないよみたいな感じの、生徒さんいましたが、必要ない勉強というのはないと思っています。全く違う分野の知識というのは、自分のやっている研究や開発、あるいは今後皆さんがやっているさまざまな、勉強、発展、あるいは仕事、そういったものの突破口になるかもしれません。で、そのためにも重要なことというのは、どちらにも言えることですが、さまざまな人と交流すること、そしてさまざまな知識を吸収すること。いろんな研究者、いろんな違う分野の人たち、あるいは自分と違う意見を持つ人たちと協力して、あるいは話をして仲良くなって、そしてそれが自分の研究、技術、あるいは仕事というものにつながったり、あるいはその時に得た知識というのが、後に自分の仕事に役立ったりするかもしれません。研究についてもっと知りたいという意見があるかと思います。最後なんですが、分子科学研究所では、一般公開をしています。岡崎には基礎生物研究所、生理学研究所、そして分子科学研究所という3つの研究所があって、それが毎年交代で、一般公開をしています。今年の秋、もうすでに終わったんですが、生理学研究所が一般公開しました。で、来年は、の秋、ちょうど今の季節、10月の半ばぐらいですね、分子科学研究所が一般公開しますので、その時の実際の研究所に研究室に入るといったと思います。ぜひ来てもらえればと思います。それと、今回の授業については、優しい科学技術展覧と題して、国際科学技術財団から支援を受けています。国際科学技術財団さんは、世界的に優れた科学者、技術者に対して、日本国際賞というノーベル賞に匹敵するような賞を提唱しています。そしてその他、私のような若手科学者へのサポートをしています。今回私はそうやって、在留からサポートを受けるとともに、今回のセミナー、あるいはこのホームページ上のブログなどを通して研究について情報発信をしています。研究について、私以外にもたくさんのいろんな多分野の研究者の人が話が見えるというので、ぜひこちら、ホームページ見ていただきたいと思います。はい、まずは